ったことある。すいません、ジュリ你好，你好，想请教一下，就是您上个月有率团过来调研李登辉，那这次又2度来参加他的这次比赛，您此行的感想可以跟我们分享一下。那第二个问题是，对于新首相菅义伟和未来的台湾政策，您有没有要给他怎么样的建议跟期许？谢谢。台湾のリンゴ日報と申します。森元総理は先月、李元総統の追悼のために来台されまして、今回もう一度特別式のためにいらっしゃいました。今のお気持ちをお聞かせいただきたく、また日本の新しい首相の台湾政策にどのような期待をお持ちでしょうか。今回2回目になりましたのも、私が来ることが正しいのかどうか分かりませんでしたが、日本の外務省の皆さんや、当時の官邸安倍総理と、あるいは伊藤先生の国葬に出るかといういろいろ協議をされていたようでありますが、なんとなく雰囲気がもう一回に行ってもらうといいんじゃないかなという、そういう空気になったようです。ですから私も皆様がそういうお気があるなら、別に一度であり二度であり形はどうだってお別れの会に出させてもらえばいい喜んで。もう一つは僕の時代は前も申し上げましたけども、いわゆる戦後の世代であって終戦後なんですよね。子供の頃は戦争中だったと。ですからそういう世代の人間にとっては一つの時代がやっぱり大きく変わっていく時代だったかなというふうに思いました。特に台湾画面だったりして、日本のことを一番よく理解をしておられる方っていうのがいっぱいいると思います。そういう人たちがお亡くなりになったというのは、地域時代が終わるというふうに、私自身も世界が流したし、我々の世代も終わったかなとそう思っていて、ちょうどそういう意味では私が伺った場合にそういうことが一番いいんじゃないかなという、そういう話をしたというこれからなかなか複雑なアジア情勢、世界情勢にお互いに技術のところが残りでもあろうとですね、例えば EU だってイギリスがいたります。この国も難しい問題をたくさん抱えているわけだけども、どうしたかというと経済の問題がやっぱり大きな争点になるんですね、争う。だからそういうのができると、日中間、あるいは大臣、お互いに話し合って、不幸な戦争などにならないように、あるいは武力やそうしたもので、相手をそれを押さえつけていくといいますか、恐れさせていくというようなことはもうない時代でなきゃいけないんですね。話し合って、いろんな方面で、中国もそうだし、韓国もそうだし、台湾もそうですが、若い子供たちが歌って踊って、なんていうかな、日本でいうと、なんとか40人がいろいろなので、みんなほとんど同じような顔をして、同じようにやって、誰が日本人で誰が